用した。皆さん、さようなら。この動画はうぷ主が科学に関する話題で、思わず絶望した、と口走ってしまったり、心で思ってしまったエピソードを紹介するコーナーです。ちなみに最近絶望したことは誤って綿棒の箱をひっくり返して、床中に綿棒を散乱させたことです。それでは紹介していきましょう。絶望した。血液クレンジングをする人たちの意識が高すぎて絶望した。最近流行っている血液クレンジングというやつ。静脈から血液の一部を抜き出してオゾンと混ぜ、その後体内に戻すというものなんだけど、肩こりや慢性疲労だけでなく、癌、白血病、肝炎などにも効くと歌っているところもあるよ。また血液をオゾンと混ぜるところで色が鮮やかに変わるのが効果がある印なんて話もあるよ。この血液の色が変わるというのはヘモグロビンと酸素の反応で説明できるよ。ヘモグロビンは肺から酸素を体中に運ぶ役割をしている化合物で、静脈中のような酸素不足の状態では暗赤色をしているけど、肺で酸素と結びつくと鮮赤色になるよ。つまり血液クレンジングは普段、肺で起こっている現象をその目で直に見てみようとする。意識が高い理科実験。というか、これどう考えても医療行為じゃないし、体に良いようにも思えないんだけど。では続きまして。絶望した。昔はピペットを口で吸っていたことに絶望した。科学に携わっていない人でも多分一度は見たことがあろう駒込ピペットは、1920年代に駒込病院第5代院長を務めていた二木健三先生が考案したもので、英語でも駒込ピペットと呼ばれているよ。医学の現場ではピペットは病原菌などを含むサンプルを取り分けたりするのに使われていたけど、駒込ピペット開発前はなんとゴムキャップを使う代わりに、ピペットをストローみたいに口で吸うことでサンプルを取り分けていたよ。クレイジー。ピペットにゴム球を取り付けるというのは一見何の変哲もないことのように思えるけど、これのおかげで作業の安全性は大きく向上して、しかも迅速化することができたよ。駒込ピペットが世界中に普及している現状を見てもとても画期的な発明だったことがわかるよ。では続きまして。絶望した。アセトンの溶解性の高さに絶望した。有機系の研究室にいるととにかくアセトンを使う。実験溶媒もそうだけど、ガラス器具を洗うのにも頻繁にアセトンを使うよ。それに汚れの種類によっては実験台を拭くのにもアセトンを使うし、油性ペンで試薬瓶やドラフトの扉に直書きしたメモなんかも消すことができるよ。そんな生活を続けていると、いつしか汚れていたらとりあえずアセトンで拭く、という習慣がついてしまい、果てにはアセトンで拭いてはいけないものまで拭いてしまうことがあるよ。例えば実験メガネ。拭くとすりガラスみたいに真っ白になります。誤ってプラスチック製の UV 測定用セルをアセトンで洗ってしまうというのもよくあります。携帯電話が汚れていてもアセトンで拭いてはいけません。溶けます。では続きまして。絶望した。最後に見つかった天然元素が手に入れづらすぎて絶望した。自然界に存在する天然元素のうちで人類により最後に発見されたのは、原子番号87番、アルカリ金属であるフランシウム。1939年にマルグリット・ベレイというフランス人の研究者が発見し、祖国フランスの名を取ってフランシウムと名付けられたよ。このフランシウム、すべての同位体が放射性元素で、しかも一番半減期が長いものでも20分ほどしかないよ。つまり1時間もあれば元々の量の8分の1ほどまで減ってしまうということで、一晩も置いておけばほとんどなくなってしまうよ。さらに地殻中に存在するフランシウムの量も20から 30g ほどと推定されていて、高濃度のフランシウムを含む物質を得ることはほとんど不可能だよ。そういうこともあって、発見から80年ほど経つのに、未だにその性質のほとんどが明らかになっておらず、利用法らしい利用法が見つかっていないよ。余談だけどそんなフランシウムが地球上からなくならないのは、フランシウムがアクチニウムのアルファ崩壊により常に生成し続けているからだよ。以上、科学の〇〇に絶望した、でした。続く。